はい、皆さんこんにちは。榊篤でございます。5時をちょいと回りました。5月は18日の土曜日ですね。これはですね、15日と言いますか、ちょっと前ですね、1、2、3日前ですか、に共同通信ですね、共同通信に出ている記事でございまして、ホンダ中国で希望退職募集、販売低迷受け生産適正化ということでですね、まあ、読んでいきましょうか。ホンダの中国合弁会社の一つ、後期ホンダ記者が正社員の希望退職を5月から募集していることが15日分かった。販売低迷が理由、すでに1割強の1700人が応募した。関係者が明らかにした中国市場で電気自動車の普及が進み、価格競争が激化する中で過剰な生産能力の適正化を目指す。対象は工場の生産業務関連の社員。ただ最終的に何人を退職させるかは今後調整するという。中国市場では EV など新エネルギー車の車種が少ない、日系メーカーの苦戦が顕著になっている。4月の新車販売はホンダが前年同期 22.2% 減、トヨタが 27.3% 減、日産自動車が 10.4% 減ということでですね、これで終わってますけど、日本車自体のシェアもですね、半分ぐらいに落ちてるみたいですね、去年の同期と比べて。つまりですね、これはですね、そのうちですね、撤退せざるを得なくなると。確か三菱はもう撤退したんですよね。だから今のうちですよ、はっきり言うてですね。今後ですね、どうなるかというとですね、中国はですね、EV がですね、過当競争やってるでしょ。で、今価格競争やってるわけですよ、バッタバッタと。で、中国政府はですね、この自動車を全部国産車で、賄ってしまおうという計画なわけですね。そうすると外国の自動車会社もいらんわけです。だから追い出そうとするでしょう。なんで、ね、向こうで電気自動車作ろうにもですね、向こうのですね、人たちと競合してもですね、勝てませんからね、所詮は。で、なんやかんやってですね、外国企業にはですね、消費者のクレームを認めるんですよ。で、それを SNS とかで拡散するんですね。で、国内企業にはそれを認めないわけですね。まあ、そういうマーケットですからね、もうここは諦めるべきです。まあ、それは世界一のマーケットなんですね。まあ、1年で3000万台が売れるというマーケットなんで、それは惜しいでしょうけどもですね、行ってもろくなことないと思いますよ。損失ばっかり膨らむと思います。だから、こう今はどんどん撤退すべき時であって。で、そうでなくってもね、今、中国って経済があんななっててですね、もう矛盾に満ちてるわけなんですね。で、国全体が成長できないんですね。国全体が成長できないとですね、マーケットのシェアはですね、パイの奪い合いになるだけでですね、なんて言いますかね、その成長しないから、どんどんですね、泥沼の価格競争にまめていって、利益がなくなってしまうわけなんですよ。今でも電気自動車はほぼ利益ないらしいんですね。今でも。ですね、そこにガソリン車で太刀打ちしようとしてもね、ほぼ無理で、中国政府がですね、EV 化を進めてるわけなんでですね、もうだからここはですね、とっとと撤退に入るべきですね。で、今のうちならまだね、傷浅く撤退できると思うんですよ。もうちょっと経ったらですね、もうボロボロになって、ズタボロになって帰ってこなあかんという、そういうことになりますしですね、共産党がですね、崩壊する可能性があるんですね。そうなった時に中国はですね、一旦無政府状態になると思いますから、そうなったらもうそんなアセット持って帰ってくるどころか、もう身一つでですね、身の安全を第一に帰ってこなあかんようになるわけだって、全てを捨ててですね、そうなる前にですね、まあ持って帰ってこれるもん、あるいは海外に移転できるものはそう移転するというふうにしてですね、撤退を始めるべきなんですよ。いざ混乱が始まってきたらですね、あっという間にですね、無政府状態になってですね、治安どころではなくなってですね、もうその、なんて言いますかね、暴動も起こるでしょうしですね、略奪も起こるでしょうし、で、日本人って言ったらね、やっぱし、こう、お前らみたいな思う人がいっぱいいるわけだって、向こうは。反日教育をやってる国なんですよ。反日教育をやってる国にですね、いたらあかん。家族置いたらあかん、そんな。
まあ、とっとと帰ってくるべきでしょう。ただですね、こういうホンダもトヨタも日産もそうですけども、昭和から大企業でしょう。そういうところのですね、トップ経営者はですね、みんな僕より上なんですね。僕62歳でしょう。だいたい70手前ぐらいの人が、まあ、トップで意思決定をするわけですね。中国撤退とか言ったら、その重役会議で決めるわけでしょう。トップがその意思を持ってですね、重役会議の平均年齢とはおそらく60以上なんですよ。そうなった時にですね、まだ日中友好の夢を持ってる昔々のもう30年以上前ですよ。日中友好なんて言うてたのはもっと前かな、40年ぐらい前かな。一瞬そういう事態があったんですよ。もうそっからね、頭が、ね、進化してない人がいるわけなんですよ。もう今の中国ってのは、ね、とんでもない国になり果ててるわけであってですね、もう約束守るところちゃうんですよね。真偽も礼節も、もうそんなもうそれどころちゃうんですよ。もうとりあえずですね、もう大変な大混乱に巻き込まれるわけであってですね、まあだからもう夢はとっとと捨ててですね、帰ってこなあかんのですけど、多分日本企業は鈍いでしょうね。その点何もですね、しがらみというか、こう心のしがらみがない欧米系の連中はとっとと今帰ってますよね。特にアメリカ、アメリカ企業なんて今もう半分以上どころか7割8割消えたんちゃいますかね。先日マイクロソフトがね、撤退しそうな雰囲気を見せましたね。もう7割8割がですね、もう消えるか消える準備をしてるかではないでしょうかね。もう日本企業は最後まで遅いと思う。日本とドイツが最後まで遅いんちゃうかなという気がします。ドイツはね、今まで散々儲けてきましたからですね、まだこうあれが残って、未練が残ってるんですよ。アメリカは早いんちゃうんかな。ただアメリカもね、あいつらもしたたかですからね、そのなんて言いますか、いつでも戻ってくれるようにというこういった撤退の仕方をするんですよ。だからですね、ちょっとは何か残してるんでしょうけどね、全面撤退みたいなことにはせずにですね、まあ上手にですね、撤退していくんだと思います。日本もその時は来ています。まあホンダはね、出張するのもいいですけどもですね、1700人が1割ということは1万7000人いるということでしょう。まだ1万5000人いるということでしょう。あかんやん、もうとっとと、クビにして、ですね、まあ、希望退職にしてですね、もう縮小して、撤退すべきだと思いますよ。で中国の場合ですね、このまたコロナみたいなことになってね、封鎖になって帰ってこれへんみたいなこともあるわけなんですよ。特に共産党がこれから崩壊していくわけであってですね、もう大混乱は避けられないからですね、早くやらないと本当に物理的に帰ってこれなくなるということもありえますからね。1945年8月の大陸になってしまう可能性だってゼロではないですからね。ましてや家族なんて置いといたらあきませんよ。もうどんどん返さなきゃ何が起こるか分かりません。はい。ということで、ですね、この共同通信の今読みましたページのアドレスを貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。